学校とかはどうだったの、小中高きつかったか楽しかったかみたいな大枠で。ぶっちゃけた話、いやもちろん楽しかったよ、オーバーオール、うんうん、だけど例えば小学校2年生と5年生とか、あと中学校の時に入ってたあのバトントワリングの部活だとかあと高校1年生入りたての時とかで、ね、いじめがあったりとかしたのよ。何でもかんでも私ちょっと標的にされてきた感じだからさ、その時はもちろん辛かったけど、でもそれ以外の時はすごい楽しかったな。その特に高校生が一番楽しかったな。なるほどね、うん、そう確かに確かに。いじめというのはいじめ、そう例えば私、そうあんまりこれ言うとさ、あのあれかなと思ってあれなんだけど、いやいやでもね、ほんとそういじめはさ、例えばさ無視だとか仲間外れだとかいろいろあったけど、でもね今のそのそういうのってさ、まあ、違うじゃん。今ってもう LINE とかスマホとか当時なかったし、私たちの時ね、うん、そうもう多分そういうの形多分違うのかなとは思うんだけれども、確かにそういう時期もあったし、でもね私それを断ち切るために思ってたことは、やっぱりねなんかネガティブなマインドってすごく循環するんだよ。今私はそういう感じでいじめられてるだとか、学校行くの楽しくない、行きたくないな、友達とも顔合わせたくない、だって教室行っても居場所がないとかさ、なんかいろいろあるけど、そういうところで押しつぶされてたら途中からさ悔しくなってくるじゃん。何のために生きてるんだろうと思ったらさ、勉強しねするために学校行ってるのにさ、学校行きたくないとかって、なんでこいつらのためにそんな私が抑制されなきゃいけないんだっていうふうに思ったりとかしたところから、気にしないみたいないう感じで、一人でもいいよみたいな、図書館が友達でも全然いいわみたいなストロングスタイル感じで、ね、行った時もあったね。なかなか苦労してるじゃないですか。知ってるよ知ってるよ知ってるよ。なるほど、ね、そうだから、そういわゆる今いじめとかっていうのが許せないね。いや本当に、ね、でもなくならないなとは思う。なんかさかなクンがなんかの新聞で言ってたのが、その、うん、魚ってめっちゃ小さい水槽に10匹とか入れると絶対いじめが始まるんだ、だけど海だといじめってないんだって言って。そうなの。そう、海だと広すぎるから、なんかその特定の魚をいじめたりしない。別にいじめられる方も別にどっか行けばいいわけだから、その逃げたりとか、だからそういう一つの箱庭になんかこうやって人間を入れると、そうやっていじめが始まってしまう。だからもっと広い世界に出てもいいんだよみたいな話なの、いじめられてる君へみたいな。あー、わかる。だからそうなんだね、なんか自分がダメなのかなって錯覚しそうになるんだよね。そう、だけどそうじゃない。違う、全然違う。てかむしろさ、なんか日本の教育でこうやって育つとさ、そういう感じになるわけじゃん、なんか学校行かなきゃ、勉強しなきゃ、テストしなきゃ、大学受験したとなんかいろいろあるわけじゃん、なんかそういうステレオタイプのさ。でもなんか海外に行くとさ、多分大二郎も分かると思うけど、なんかほんといろんな生き方あるじゃん。いややばいよね。例えばさ、なんだろう、オーストラリアのギャップイヤーってのがあるでしょ。ああ、あるある。1年間とりあえずなんかしてみるみたいな。なんか中学校か高校分かんないけど、学校卒業したら、次の大学であったりのそういうの入るまでにギャップイヤーっていう休みの期間があるっていうじゃん、あるある。日本ないじゃん、なんかもう絶対ストレートで大学専門学校とかさ、もしくは仕事みたいな感じだからさ、なんかそういうなんか心が安らぐそういう時間もあるんだな、そういう生き方もあるんだなとかっていうのを思ったし、それだけじゃなくてやっぱりなんかストリートミュージシャンとして生きてる人たちの話聞くと、税金とかどうなってるんだと正直思うけど、だけどそうやってちゃんと人に音楽で癒しを与えてっていう生き方をしてる人たちいるんだなとか、なんか年齢に縛られてないとかっていうのもすごく海外に感じるし、ね、だって40歳の大学生いるからね、アメリカ。いやいる。俺さ、フィンランド行ってたって言ったじゃん、半年留学でさ。フィンランドってさ、大学無料だから、なんかえマジ。そうそう。留学生は、留学生も、あでも俺交換留学だから、まあ、無料っていうか、あそうか交換だけど現地の人は無料、でなんかね、俺ね確か19歳か20歳だったんだよね、フィンランド行った時。で全員年上で、だいたいね25より上とか30代とか普通にいんの。で一旦なんか仕事して、なんか勉強したくなってきたかもみたいな感じの時に仕事辞めて、大学無料だしって来るの。しかもなんかその大学も大学って感じじゃなくて、なんか市民館みたいな、なんか一般的ななんかなんていうかな、ホールみたいなとこでいるか、なんか本当にいろんな国民が勉強してるみたいな感じ。なんか大学生って感じじゃないのよ。もうなんかね、そう伝わるのがちょっと難しいんだけど、だからあ俺一番年下なんだみたいな。でみんないろんなことを経験してから大学来てるんだみたいな。MBA とかもでもそうじゃん、なんか2年間働かないと来れない、なんかそんな感じ俺感じた、フィンランド。なるほどね。そうそうそうだよね。
なんか生き方ってたくさんあるよね。いやあるあるある、ね、びっくりするぐらいある。てかちょっと話ちょっと追っていい瞬、うん、あのこの何初めましての動画撮ってさ、このこんな話すると思わなかった、初対面で。いやないないでしょ。いやこれ撮る5秒前まで思ってなかった、うん、何も考えてなかったよね、うん、ああそうなんだね。いやびっくりした。いやでも本当この話全然、うん、あんまりね動画ですることないから、うん、私もね多分ねあんま喋ったことないこと喋った、さっきの。え、ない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 、どれどれが、どれがどれが、あのな、いじめ昔あったとかっていう話はさ、ちょっとどっかの動画でしたことあるけど、どういうことあったとかさ、なるほど、ね、どういうふうに思ったとか、それも小学校5年生ぐらいの時、みんなでボンバーマンや、ボンバーマン知ってる。でボンバーマン強すぎて、うん、その次の日一日だけ見せたりとかってある。どういうこと？ボンバーマン、え、一日中？ボンバーマンが強すぎて、なんかね、せこい勝ち方で倒しちゃったの、友達を。ゲーム？そう、ゲーム。ああ。ゲーム、スーパーファミコンね。ああ。そう。おもろかったな。あれ面白かった。おもろかったな。スーファミとか言っても多分分かんないよ。うん。うん、すごいねこれ。マジでぶっつけ本番だもんね。ぶっつけ本番ね。もう何もさ、ね、特に。計画立てることもせずぶつけで撮ってる感じで、うん、結構おもろいんじゃないのこれ。いやすごい素晴らしい動画です、うん、素晴らしいよね、うん、30分撮ってるよ。すごい、すごいマジやばい。すごい、うん、これノーカットであげようと思うから。いや全然、うん、ぜひぜひ、うんうん、すごい、うん、ちょっと今度さ、え、ずっと家にいるんでしょ。基本的にはいます、うん、今度さ、なんかあれでね、また動画撮ろうよ。確かに、ぜひちゃんとしたこう、うん、なんかね、企画的なやつで、うん、初めまして動画だねこれね。初めまして動画、うん、はい、でもさ、初めましてでさ、これだけいっぱい喋ると思わなかったよ。いや本当っすよ。 YouTube 上ではさ、うん、大二郎してたけどさ、うん、でも喋ったことなかったもんね全く、うんうん、もう画面の中の人でもね、お互いね、うんうん、そうだよね。そうかでもなんか意外だったよ。あ、そう、うん、あ、素晴らしい。なんかもう、うん、なんかまあ YouTube 上だけで見るとさ、あーまあ ね画面たちょっとこうちょろっとね見たことあるぐらいだったらね、どういう人なのかとかね、あんまり分かんないもんだよね、うん、そうなんだね、うん、そうなんですよ、うん、おもろいねおもろいね。ね、ちょっと次のさ、はいはい、撮る企画ちょっと考えとくわ。ぜひやりましょう、うんうん、したら、うん、じゃあ、ありがとう大二郎。あれでした。あ、じゃあ、じゃあ、なんだっけ、マイペンライじゃなくて、それしか、女性は、コプンカー、女性はね、コプンカー。コプンカー、男性なんていうの？男性コプンカー。そうなん？違うね、男性と女性で。めんどくさいね。めんどくさい。うん、そんなのね。なるほど、じゃあ、コプンカー。コプンカー。えい、えい。えい、えい。どういうポーズ？そんな子でいいの？いや。